皆さん、こんにちは。秋のパソコンチャンネルの秋です。はい、今回ですわね。総集編動画出しましたよね。その、弾くものの忘れた、動画を出したいと思います。いきますよ。なんだと思います？ちょっといきますね。これ Windows XP 終了音が弾けるようになりました。あとは、ジョーンズのまたちょっとパターンが違うって言ってたんですけども、まあ、一回いきますね。これ紹介してたかな？確かしてた気がする。あ、してないか。まあ、わかんないけど、まあ、これか。この動画がいいと思った人は、チャンネル登録、グッドボタン、お願いします。それではバイバイ。また見てね。